のはこちらのサロンをお借りしたりとか、はい、出張で。ああ、出張で、はい、何年ぐらいやられてるんですか。コーヒー自体がそんなに長くないんですけど、はい、フェイシャルの歴が長いので、そこにちょっとこうコルギを入れていった感じで5年ぐらい。5年ぐらい、はい。強さ加減でいうとどれぐらいの力で、痛気持ちいいぐらいで、痛気持ちいいぐらいでやるように、こうお顔を見ながらとか声掛けしてやるんですけど、やっぱり顔の凝りがすごい方とかは声が出ますね。声が出て体が動いちゃう感じですね。なので、まあちょっとこうお伺いしながら、はい。さあ、市販で買ったやつですか。はい、私石が好きだった時があって、その時に、まあ、美容もしていたので、はいはい、ローズクォーツのいい傘があるよって言われて買いました。ちょっとこう愛情運とかがちょっとプラスでアップするように、施術しながら。ちょっとね、市販でも売ってるんですけど、それは、石の取り扱いをしているところから、はい、買いました。コルギ以外は、はい、カラセラピーと、はい、あとエネルギーの調整と冷気ですね、はい。夏場は少しホワイト系の、まあ、ちょっとくすみを、はいはい、取っていって、はい、よりちょっとこう乾燥、まあ、ちょっとこうエアコンがあったりするので、そういう乾燥だったり、はい、日焼けにちょっと特化したものを別のメニューで入れていきます。そちらも夏とか問わず、はいはい、やる予定です。乾燥が一番良くないところなんですけど、はい、まあ、やっぱり夏はどうしても紫外線浴びやすい環境にあると思うので、はい、そちらの方を急遽リセットしたいなっていう方とか、はい、予約はどうやってやるんですか。メールのアドレスがありますので、そちらから、はいはい、お問い合わせをいただくと、あとインスタグラムの方でも、はい、DM なので、はい、受付可能です。自分の中からも外も両方綺麗になっていっていただきたいなっていう。悩みがあるとやっぱりお肌にも出やすいですし、やっぱりリラックスする時間、その自分の呼吸を取り戻せるような時間がこの施術の中であると、よりその時間だけでも自分に戻っていく、自分でいられるとやっぱり心地がいいので、お手伝いができたらなと、はい、思っています。
さに入っていきます。
申請して、でより引き締めを促進していきます。これ施術のメニューの中に入ってる。あ、入ってます。はい、必ず、はい、浸透率もいいので、はい、よりそのクリームでスッキリしたものを補ってあげるっていう。だいたいフェイシャルやる方は顔だけでも流してあげると絶対トイレに行きたくなる。水分が滞ってたりとか、痛いとこが老廃物が溜まってる。そうですね、だいたい。じゃあ頬の方がだいぶ、そう、これ辺結構痛かった思ったより痛かった、それこういう、あとは全然、あ、本当意外にこういうやっぱり眉毛のとことかやってたんだけど、こういうとことか、あとここの顎のフェイスラインをこうやるときに結構もう痛がる人とか、意外とこう目、やっぱり目が使ってるから、この目の下にカッサとかやったり、あのグッてやったりしたんだけど、それ気持ちいいっていう人とか、あ、そうだね、なんかほっぺの際はなんかなんかグッてやったときにちょっと痛いなと思って、あとは全然、あ、本当、そうそうそう、だからなんか施術中ずっと痛いっていうのではないので、多分痛いのが苦手な人も全然いけるかなっていう。あと顔周りは結構気持ちよかったです。効果どれぐらい持つんですか？効果はでも、あれやっぱり1日2日ですかね。なんか流してあげて、はい、まあその継続をちょっとこう切っていただきながらっていう方がいいかなと、やっぱり、自分の家でもやってそのサポートっていう立場なので、はいはい、駆け込みてらっしゃるイベント前とかちょっとリフレッシュしたい時にじゃあそうです、ね、おすすめです ね、うん、やっぱりもうちょっとこう凝りとかって、はい、それが癖づいて溜まっちゃうので、はい、やっぱりちょっとこう定期的に流してあげるのがいいかなと思います。お顔も凝ってますから。